武田大作は、日本のボート選手。DCM 大輝所属。愛媛県伊予市出身。178センチメートル、73キログラム。愛媛大学農学部附属農業高等学校。愛媛大学農学部卒業。同大学院農学研究科修了。日本におけるボート競技の第一人者。1997年全日本選手権での男子。 シングルスカル優勝を以後、同種目では2009年まで7年連続優勝を含む11回優勝の史上最多優勝記録を持つ。練習場所は、地元愛媛の瀬戸内海の海岸。高校3年時にシングルスカルにてインターハイ国体で入賞。その後、愛媛大学3年時の1993年、東四国国体シングルスカルにて優勝。 1994年には朝日で勝ったシングルスカルにて当時の大一人者小日向健一を破って優勝し注目を集める。同年広島アジア大会に出場。1996年23歳でアトランタオリンピックにシングルスカルで出場するものの予選敗退。その後は主に軽量級ダブルスカルの代表となる。2000年クロアチア。 ザグレブにて行われた世界選手権軽量級クオドルプルで、ハセトウ、ミモトカズアキ、クボブダイと共に優勝。同年、シドニーオリンピックでは、ハセトウ選手と共に、軽量級ダブルスカルに出場。日本棒都市上初の決勝進出、6位入賞を果たした。2004年のアテネオリンピックでは、浦和重選手と共に、再び軽量級ダブルスカルに出場。 決勝において検討したものの再び6位入賞に終わった。リオオリンピックの代表選考レースには出場せず、五輪連続出場記録は5回で止まった。42歳、ボートの鉄人、東京五輪に挑む。ヤフーニュース2016年3月29日、アトランタオリンピック全記録、日本オリンピック委員会、2012年8月10日閲覧。 シドニー大会上法競技別日本代表選手団試合結果日本オリンピック委員会2012年8月10日閲覧 JOC オリンピックアテネ2004日本代表選手団結果記録競技別ボート日本オリンピック委員会2012年8月10日閲覧 JOC オリンピック北京2008結果記録ボート 日本オリンピック委員会2012年8月10日閲覧ありがとうございます。